うけど、やっぱり現実なのかな。ねえ、聞いた？聞いた聞いた。角が出るんですって。恥ずかしい。結婚したら旦那さん大変よね。ほんと、大変よね。Have you heard? Have you heard? Nanami laid an egg. That's what it exactly made me think of. It's like...Recently, a Sega Saturn game got an English translation and seems pretty anime. So, by decree, we are duty bound. It's apparently a choose your adventure. There she is, you Mimi.Just the sound, some. Oh, what? already started off strong.なんか変な夢を見ていたような気がするな。なんだっけ。ま、いっか。That is a weird dream to have imagined animals kissing. Truly something awakening in you. ユミミ、起きなさい。ユミミ。Sing along, everyone. Hey, Hexagon Witch.
Wait. Time is repeating itself. It's in the bonus. What?私の部屋か。またベッドから落ちたのね。今月に入って3度目。明るい。朝か。Wow, you really hit your head. 7時10分。目覚ましが鳴るまであと10分もある。どうしよう。You have a first choice. What should we do? Should we wake up, play hooky, or sleep? We got 10 minutes before. We gotta get up. So I believe this is the main gameplay, is these choices. Hey, what if we get more sleep? Daitai atashi wa negatari nai to mono ga kangaerare naku naru seikaku na no da wa.ユミミ、朝よ、起きなさい。起きてる？ママの声がする。でも起きられない。ふにゃふにゃ。起きなければ、Get up at the risk of death, since you might die sleep. God. I mean, our alarm did get off.So, I guess we'll risk death. Ohayo, Papa, Mama! Yoshizawa Yumimi, 15 歳。魚座生まれで血液型は A。学校の成績は中くらい。好きな科目は英語。苦手なのは数学。体育はもっと苦手。放送員で演芸部。集中力のなさが災いして空想癖がある本編の主人公です。ちなみに3サイズはバスト81、ウエスト61、ヒップ83。もう少しデカボコがあってもバチは当たらないと思うのですが。ほっといてよ。あら、パパは？とうに出かけたわよ。もうそんな時間？どうしてもっと早く起こしてくんなかったの？起こしたでしょ。そうでした。どうする？朝ごはん食べてく？I mean, you gotta eat breakfast. いただきます。Breakfast! 今朝の食事はトースト2枚にマーマレードたっぷり。冷めた目玉焼きとミルクコーヒーよ。あなたが早く起きていれば、焼きたての目玉焼きだったの。はーい。行ってきます。
間に合わない。やっぱりご飯なんか食べてくるんじゃなかった。こっから走れば間に合いそうなんだけどな。でももし転んで怪我をして心臓発作でも起こしたら情けないし、でももう今週は二度も遅刻してるから、今日また遅刻したら怒られんだろうな。あー遅刻する。We gotta run! We're gonna be late! Person, Paran, plain old folk, ghosts? Were they ghosts? ではもしかすると、あ、クラスメートの桜子ちゃんと松崎くんだ。おーい、桜子ちゃん。という間に校門の中。あや、間に合ってしまった。奇跡だわ。Oh, this is very cute, buddy.危ないところだった。もう少しで解禁書を取り損ねるところだった。おはよう、さくらこちゃん、松崎くん。いや、おはよう、吉沢。はい、松崎くんに挨拶しちゃった。The introduce. We need to learn the characters.桜崎桜子15歳、乙女座の B 型、弓美のクラスメートでバリバリの現実主義者です。身長169センチ、体重52キロ、バスト86、ウエスト59、ヒップ85。これで美人で成績もやたらいいのだから、向かうところ敵なし。将来幸せな結婚ができるかどうか、誠に不安ですが。うるさいわね。んでもってこちらは Who cares if she has a half? 松崎真一君、やっぱり弓美のクラスメートで桜子の幼なじみである。部員が3人しかいなくて潰れかけている新聞部の平部員である。機械音痴で成績は波、人に物を頼まれるとつい引き受けてしまう、そんな性格。ちなみに3サイズはだそんなこと知ってどうするんだよ。I mean, you should have given his three sizes too if you're gonna do it to them. So, this is a. Since you just came in, this is a choose your own adventure type game.So before I said I saw ghosts, and so now they're talking about that. いくつも目の前を横切ってたんだもん。お化けでなかったら一体何なの？多分ね、ケセランパセランかホタルか。Does she have a burger and like a sandwich?この世の中にはお化けなんかいないのよ。あんたもそんなバカなこと言ってるより明後日の小テストのことで心配してた方が身のためよ。本当に見たのよ。見たんだってば。どってんばって。Actual factual 何見てんのよ。その1リットルバッグの牛乳全部飲む。 Oh, liter! なんで？いえ、別に
She knows how to pack her. She's eating noodles now. She has apple juice now.Oh, she's back to her noodles. I like how serious she is too while eating. Reflectively punch him, kick him. No, we don't want reflex, we want full kick.少しでもしたならすぐさま飛んで行って写真の1枚も撮ってくるのが新聞部員だろう。まったく何が得だねよ副部長、今時お化けなんか子供だって信じてないわよ。あ、恥ずかしい、さっきから聞いてればどいつもこいつも夢が so every お化けは男のロマンなんだよ。Thank you for the subscription. Oh, and I don't have a boat horn redeemed. Well, now we got a kick and a punch. Hey, ぐだぐだ言ったらんと、さっさと取材に行ってこい。部員三人の新聞部が来年も存続し続けられるかどうかは、いかに面白い新聞をたくさん作って、来年の新入生を大量に騙し出して入部させられるかにかかってるんだぞ。はいはいはい。Kick punch. It's all on the director of the newspaper club. 発行人だから何もしなくていいの。楽でいいわね。楽楽。どうでもいいけど、副部長なんだからあんまり英語部の部活休まないでよ。そういえば放送委員会の山田先生も委員長にあんまり委員会休まないように伝えてくれって。どはははは。あんたね。だはは。俺が悪かった。I like her friend. Her friend's already the best character. It's a heart blimp. おーい、吉澤。プリントをな、第二理科準備室に置いてきちまったんだ。すまんが、ひょっぱしりして、取ってきてくれんか。どうしよう。Go right away, whine about it, refuse. I mean, I don't have any reason to not refuse, right? はい。私、園芸部員だから。生物の時間はいつも顧問の小島先生にこき使われちゃうのよね。やれやれ、理科教室とか特殊教室は一番外れの別校舎で遠いから嫌い。Oh man, look at this room! 人気のない理科準備室って不気味悪いわ。There's a boost, an eagle, and a snake for some reason.の中に混じって宇宙人や giant crab 出てたりすんのよね。それでそのモンスターがやってきた女の子を気に入ってさらってっちゃったりするわけ。そのモンスターはゲロゲロだけど、そのモンスターから見たら人間の女の子だってゲロゲロだろうに。なんでそんなもんさらうのかしら。プリントプリント、ん、あれかな。やれやれ。え、何？何なの？スライムみたいなものが。え、あ、やだ。
貧血。What? 困ったみたい。栄養足りないのかな。スライム？気のせいだったのかしら。あら？プリントなんであんなところに？あれれ？あっちのは私のリボンじゃないの？あら？私のこと見てたのかしら。中等部の子だわ。ちょっぴり可愛い子ね。ちえ、神様は不公平だ。これ。ありがとう。The gods are unfair. やや、何言いたい？大丈夫？探した。Okay, where is this going? よかった。探したのよ。穴は縫い合わせたのね。よかった。何のこと？大丈夫。だけどあなたがいない間に、そこら中穴だらけになってしまった。私は穴を見つけるの。あなたは穴を縫い合わせるの。私、そっちの方の趣味は。体育館に小さな穴がたくさん開いてるわ。放っておくと、明日の晩には大きな穴が開いてしまうの。あなた、体育館に明日の晩、行かなくてはいけないわ。I wonder if this is. So at the start of this, there was a unicorn and another mystical animal kissing. Push her off, run away, let her rub your cheek. It could be. I mean, this would have been. This is what? This is early 90s. The original. Here, maybe she'll tell us something. Okay, sure. Let's just go the Yuri route. Just being pals. Hello? What does she eat? They nanny was there. But nanny, don't you hate when you're possessed by the gaze?30分も何をしていたのかな Half an hour! Yeah, it was a gay a ghost made me do it.
She's my friend. I'm gonna tell her the truth. I like how she... What's wrong with that? She's cute! Her best friend gets it. Pictures of the gym. Pictures of ghosts. Pictures of Spider-Man. すぐ裏だわ。やっぱり理科準備室のところでスライムみたいなものを見たような気がしたのは夢じゃなかったのかしら。昨日の女の子の言ってたこととこれってなんか関係が。あれ貧血か。頭。終わった。なんか最近貧血が多いな。大丈夫？ユミミ。平気。本当に大丈夫か？貧血か？ちゃんと毎日食事してるか？まあ最も桜子みたいに食べ続けるというのもたまらないが。もう昼間から何してんのよ。いやらしい。It is Shori. That's great. I might do stress. Nani, I got nothing, no, you took more.今の見た。何はあれ。Okay, so everyone could see these things. Wick Bada Banal L books. Are we eating at the fake McDonald's? こういう非常識な話嫌いなのよね。それじゃあ何が好きなの？食べ物の話。やっぱり昨日の女の子のこと気になるな。どうしよう。松崎くんにも話してみようかな。
だけど桜子ちゃんみたいに笑われても嫌だし。We're gonna boldly speak our mind. もう来て話してみよう。ねえ、松崎くん。実は昨日、こんなことがあったんだけど。Fries with shake. それ面白い話だな。私はただの変な女の子の話だと思うけど。私、なんだか体育館の穴っていうのがとても気になって。確かにその女の子の言う体育館の穴と体育館のお化け関係があるような気がする。そうなの。Holes and ghosts。すごいわね。うん、それは私もさっきの変なものを見たのは認めるけど、なんだか話の展開が強引な気がするわよ。どこがどう関係するのか論理的に説明しなさいよ。あの女の子、あ？昨日の女の子よ。今窓の外を通ったの。昨日の女の子って、あ、ほずりの女の子？なんだ？ほずりって。わ、やっほー！ちょっと待って。あ？あなた、昨日私に、何のことですか？ちょっとあんた。体育館に穴って何のことなの？体育館に穴？何ですかそれ？知らないって言ってんじゃないのよ、ユミミ。やっぱりあんた、また昼間から寝とぼけてたんじゃないの？違う！本当なんだってば！本当にこの子よ、この子に頬ずりされたんだもん！私、頬ずりなんかしてません。まあまあ、僕は松崎真一。新聞部員なんだけど、ちょっと話を聞かせてもらえないかな。ええ、いいですけど、私が何か？君さ、昨日、あ、ごめん、君、名前は？あ、ごめんなさい。私、森下理恵です。森下理恵ちゃん、蟹座生まれの14歳、大型。ユミミたちの1学年下である。身長157センチ、体重46キロ、バスト81、ウエスト59、ヒップ81。典型的なおとなしい性格の女の子。その実好きな歌手は北島三郎だったりする。世の中わけわからん。 That's a joke that's totally over my head. どうもよろしく。私は吉澤ユミミ、よろしくね。忘れないで。今夜体育館に行って必ず穴を縫い合わせるのよ。Yep。 ちょっとあら、え、何？どうかしたんですか？私が何か？私、そういう趣味の人初めて見た。女同士というのは不自然な気がする。え？何のことですか？私がどうかしたんですか？覚えてないのかしら。そういえば前の時も。He's just jealous。リアちゃん、今言ってた体育館の穴について聞きたいんだけど。私が言ってたって、はあ、完璧に覚えてないように見えるわね。So whenever we shake hands, we cause a field of gay. Got it. 確かにわけのわからないことが多すぎる気もするな。なんかおかしなことが起こるってことだけは確かだと思うよ。で、ここは一つ提案なんだが。今夜、体育館に行ってみるというのはどうだろうか。なにバカなこと言ってんのよ。もう行かれてるわよ、新一。ああ、
私は。Yeah, she's always eating birds. Sanse, nani itte no yo, anta made. Boku yumimi wa shochu nebokete ru shi. Saki no Rie to ko datte, tada tan ni neji ga hazurete ru dake de. Atashi ra ga taikukan de mitan da tte, tada no sakkaku yo. Yoku soko made ikireru na.でもやっぱり何だか気になるんだもん。私今夜体育館に行かなくちゃいけないような気がするの。しょうがないわね。だったら私も行くわよ。何かがあろうとなかろうと明日になってから昨日は面白かったんだぞとか言われたらたまんないわ。よし、それで決まり。今夜は体育館に行くぞ。はあ、ちょっと私には？何が？私の手は握ってくれないの？握るも何もお前、両手がハンバーガーで塞がってるじゃないか。あら、そうね、今食べるから。桜って、食べると不幸なの？何よ、私に飢え死にしろって言うの？ Why don't you hold my hands? You have a hamburger in both of them. Touché.Oh man, her attire, even her attire is cool. Look at it. Nani, Masara, what any kite then, no yo? Hora, Ikuzo. Hora, Ikuzo, te. Nani, yo. Coco no require no? Ah, the Kirukajira. Dual wielding boy gears. They're climbing.ここまで来ちゃったんだから。ほら、あんたが先よ、ユミミ。早くなさいよ。大丈夫か？もうしっかりなさいよ、本当に。ごめんなさい、松崎くん。大丈夫？おい、しんいち、生きてるか？ It's nice to have a cushiony landing. 今乗り越えるから。向こう向いててよ、新一。ジャージでも着てくりゃいいんだよ。サイナーも、せーの。おー、 9.95、 8.5、 満点でしょ。 OK、 Be ready to see what the holes。 とりあえず、体育館の中は何もないみたいだな。 What does she have?これから何か起こるってことかな。電気つけたらダメかしら。バカね、宿直の先生に見つかったらなんて言うのよ。それもそうね。そういうユミミ、あんたなんて言って家出てきたの？え、なんて言ってって本当のことよ。今夜体育館で何かあるらしいから、桜子ちゃんたちと見に行くって。それで親が心配しないわね。それじゃあ桜子ちゃんはなんて言って出てきたの？デートするって。それと新一に決まってんじゃないの。誰がデートだよ。夜中に男と女二人きりで、これがデートでなくてなんだっていうの？三人だもん。人の人生どうするつもりだ。失礼ね、この日の打ち所のない私のどこが不満なのよ。胸がでかいだろうが、胸がどうでもいいけど、それで出してくれる桜子ちゃんの親もなんか変ですけどね。どうでもいいけど、夜の体育館って気持ち悪いわね。影になってるところなんか本当に真っ暗で、なんかが隠れててもわかんないわ。なんかいたら嫌だな。いたら困る。いたりして何がいるのかしら。なんだか想像してたら怖くなってきちゃった。どうしよう。Like a song。出た出た月が丸い丸いまん丸い。なんなのよあんた。あら。
今何時？もうじき10時半。She has a right spell now. が開くって何なんだろうな。手抜き工事で陥没でもするのかな。まあ、それはいいとしても穴を縫い合わせるっていうのがよくわからない。そうなのよね。でもとりあえず私ソーイングセット持ってきたわ。夜中に呼び出されて何を裁縫させられるっていうの。She brought her sewing kit. そうね。何にも起こんないじゃないのよ。やっぱりいたずらよ、いたずら。くそ、許せん。ごめんね、さくらこちゃん。バカタレ、あんたが悪いなんて誰も言ってないじゃないのよ。そりゃ、冗談を真に受けてのこのこやってきた私らが。あー、もう怒りのやり場がない。 Got no outlet for my rage。 ね、私はなんだか体育館に来なくちゃいけないって思い込んでたんだけど、いざ来てみたら一体なんだっていう。あら、今何か。気のせいかしら。あら、まただわ。なんか遠くで馬の蹄の音が。何？どうしたの？あれ。下のフロア。何よあれ。おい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 。なんかあれ、口中に入れるように見えない？見えなくもなくもない。なんだあれ。There's so many horse in my ears. また貧血が目の前が暗くなる。さくらこちゃん？あら、私また貧血で。穴、光の穴。え、夢だったのかしら。あれ、どうしたの二人とも。ちょっといらっしゃい、ユミミ。ビビー。何なの？どうしたの一体？ What? It's your donut? どうしたのじゃないわよ。やっぱり覚えてないんじゃないのか？え？覚えてないって何を？あのね。わあ！冗談だろ、おい！ん？夢見？Oh, I have unicorn powers. I'm Unico. Thank you.
seems simple enough. There, I sealed the hole. あんた、もしかして気がついてないかもしれないから一言忠告しておくけど、角があるわよ。あ、ごめん、気に触った？あ、な、何を何を、私の顔になんかついてるの？ま、待ってこれ、私はそっちの方の趣味はないぞ。あうん、あら？どうしたの？I like that her instant reaction was, I hate to say this, but you have a horn. あ、私さ、チョコレートかぶせたドーナツって結構好きなんだ。信じてないわね。ユミミ？So what the gay, yes, the ghost is horny. So I think what happened is in the beginning of this game, a unicorn fell from the sky and like hit her head. So I think she's being possessed by a gay unicorn. あ、そうだ、新一、あんた写真撮ったでしょ？それが証拠になるわ。うわー、部長、ごめんなさーい。He forgot to take the photos. He forgot. Gay ghost, you. People only want three things.Gay ghost unicorn. Possessed by a gay unicorn is one hell of a plot. Yep. I'm a horse. Manda,私ただの馬じゃなくてユニコーンだったのね。通りでおでこのあたりの視野になんかチラチラ入ると思ってたんだ。なんだ、そっか、ユニコーンだったのか。ユニコーン、踊る亀やプチ。ちょっと意味不明だったわね。あら、こんにちは。なんて言ってもわかるわけないか。うるるる、なんちゃって。あら、通じたのかな。さて、どうしようかしら。Well, how about that? ほら、あなたついてくるの。まあ、いいか。I think that's the glasses girl, the other animal. ん？石だわ。この石、3メートルぐらい左にあったような気がする。 Yeah, she's real calm about being a unicorn. 元の位置にないと気が済まないわね。うつうつ、私、こんなに几帳面な性格だったかしら。どうしよう。そうね、とにかく元に戻しましょっと。あらやだ、ノーム。1メートル先が見えないのはノーム。
No man plan. Get it? 石を動かしたのはノームたちね。畑を耕すのはノーム。That's an awful pun. 整理整頓、理路整然。何？右を見ろ。何？なんだか普通でないわね。やだわ。なんだか胸騒ぎがする。あらやだ。何よこの穴。胸騒ぎの原因はこれね。危ない危ない。早く気がついてよかったわ。早速穴を塞がなきゃ。今なんかいたわね。変ね。まあいっか。おっきな穴ね。あ、そこの方にかすかに明かりが見えるような気が。あら、So this is the start of a game, except now we have narration. And the unicorn fell on me. また夢を見たわ。なんだっけ、確か。Well, everyone, was it about a horse or a fish? No, I want to a fish, a horn, or whiskers. So, so, yeah, unicorn. I could have.See what the fish was. Unicorn? どうしたの、ユミミ。ねえ、ママ、もしかして私のパパってユニコーンなんじゃないの？あのパパのどこをどう若作りしたらユニコーンになれるのよ。十何年も前なんだから、まだユニコーンはグループ結成前でしょ？その、バンドのユニコーンじゃなくて、ほらあの、Not the band unicorn! なんで馬なんかと結婚しなきゃいけないのよ。馬なんかに比べたら、パパの方がなんぼかマシだわ。まあいっか、どうせ夢のことだし。夢のことだって。Yeah, that is a good apron. そうよね、実際には。What should we do? It's all a dream. Those two are tricking you. Yeah, I do like a lot of the characters of this are very blunt. Just like, I'm just gonna ask. やっぱり現実なのかな。ねえ、聞いた聞いた聞いた、角が出るんですって。恥ずかしい。結婚したら旦那さん大変よね。ほんと大変よね。あー、お嫁に行けない。 Have you heard? Have you heard? 何言って、Nanami laid an egg. That's what it exactly made me think of. It's like. ことほどさように現実なのよ。一言断っておくけど、私こういう非常識なのは気に入らないんだからね。まあ、もっとも変身したのはあんたね。私じゃないんだから。非常識なのはあんただからね。やっぱり、私変身しちゃったのかな。変身っていうと、超少女とか、狼少女とか、
美少女仮面とかボコボコボコ玉とか思いつく。The Wolf Girls? がないんじゃかっこよくもなんともないわね。男の子にモテるようになるわけでもないし。ユミミちゃん。うわ。Bring back ghosts.Oh man, okay, we got some tough choices here. Do we do the judo throw, execute a backbreaker, or backdrop him? Backbreaker, I'm leaning towards backbreaker and backdrop.It's good enough for Bane. I do like a backdrop. It's just. Worth it. 手強い敵であった。しかし、弓弓に休息は許されない。抜け人弓弓、あどこへ行く？いや、新一はどうだ？もう、ずっと抱きつくんだから。新一ならディエって子を探しに中等部へ行ったわよ。どうして？桜子ちゃん、昨日のことの理由がわかるとしたら、手がかりは昨日のディエって子だけだからね。なあなあ、何の話だよ。ディエって誰？もううるさいわね。どっかその辺の女の子に抱きついてきなさいよ。ノハハハハ、ヤッホー、ノハハハ、冗談か冗談にならない。あー、何かしら、表が騒がしいわね。Yeah, that guy is a problem. あら？なんだなんだ？ピヨヨン？何の音？あ！What is that?It with a stick, cover it with a trash can, leave it alone. I mean, when in doubt, poke it with a stick. Had a poke with a stick. あんた自覚がなさすぎるわよ。そうかしら。I guess transform, right? If I can. 変身、変身、変身。どうやって変身すんの？私が知るか。何の騒ぎなんだ？あれは一体？あ、松崎くん。あ、その子見つかったのね。私。なんだなんだ？あれは一体？実は
カクカクシカジカ丸丸三角。あ、それで吉沢、お前なんともないのか。とりあえずなんとも。そうか。松崎くん。こら、新一。わあ、部長。何こんなところで油を売ってるんだ。取材をしてくれと言って騒ぎがお前を待ってるんだぞ。ちょっと待ってくださいよ。もしかしたらものすごい特ダネになるかもしれないんだから。何が。だからそのほらこの子が。あら、リエちゃん。あ、部長。部長って何の部長なんですか、院長。文芸部。なははは。あんたいくつ掛け持ってんのよ。くそ、それでめったに部室に顔を出さないんだな。ぬ、な、ぬ、が。それで私は。あ、そうか。それで何が。何がって言われると私の方が困るんだけど。変だな。ああそうだ、リエちゃん、体育館の穴はちゃんと塞いだんだけど。はぁ、何の。Did we seal up the hole? 何の話だ一体。体育館に穴？もう関係ないんだから副部長は黙っててよ。なはは。ぬはははは。うわぁ、檻が悪かった。すっきりだ、またこれは一体。一見ただの変態に見えるところがミソね。 First glance you think もしかすると。あら、私何を。好き。なるほど、要するに吉沢と体が触っているとこうなっちゃうんだな。あら、私何を。好き。なるほど。遊ばないで松崎くん。大きな穴は縫い合わせたのね。だけど穴はまだ開いているわ。あなたが言ってみんな縫い合わせなければいけないの。あ、穴ってまだあるの。私が縫い合わせなくちゃいけないの。本当に私が変身してるの。それからあ、ちょっと待った弓美。ちょっと聞くけど、あなた、リエ、今周りでピョコマが飛び回ってる変なやつ、あんたの穴となんか関係があるの。穴は開いているわ。もちろんそこから出てくるのよ。その穴ってどこにあるの。体育館脇の体育用具置き場。ぬっこれで今度の新聞の記事は決まったぞ。校内女性とのアブノーマルな恋愛の実態とそのすべて。ぬはははは。行こう、体育館脇だ。私I feel sorry for this girl. なんか行きたくないな。Just she's getting dragged around and it's just basically gonna have no memory of anything. そうね。どうするかな。私。体育用具置き場がどうしたんだ。あら、今何かが動いたような。Take a good look, throw a rock, try hopping. Hey, let's go.痛いよ。ごめんなさい。どう？びっくりした。屋根の上にまだいるわよ。誰か上に登ってみたらいいんじゃないかしら。
委員長、登ってみてくださいよ。なんで俺なんだよ。だって一番年上じゃないですか。新一、お前登れ。新聞部長命令。はいはい、分かってますよ。言うと思った。委員長ずるい。うるさいな。何のためにあちこちで部長をしてると思ってるんだ。権力のためだぞ。いいですけど。でもどうするかな。Oh, climb the nearby tree. Let's try it. ダメそうね。大丈夫？看病してあげようか。いらんいらん。それじゃあ。ついに発見。呪われた体育用具小屋で我々資材班に行くのは売れせんネタだな。え、あ、oh, wait, there's the hole. あ、ひずめの音。またまったく冗談じゃないわ。朝髪を洗ってから何時間も経ってないっていうのに。これは。あ、私貧血になってない。ありゃりゃ。本当に変身しちゃったみたい。Use the horn. すごいぞ。チーチー、写真、写真。Just drop him back in the hole. Oh, すごい、すごいぞ。まるでアニメみたいだ。何よ、何よ。DM まで角が生えてるじゃないのよ。おお、新一、写真だ写真。もううるさいわね。体が勝手に動くのよ。みんなが見てる、みんなが見てる。松崎くん。なははは、二人とも。変身した変身した変身しちゃったよ。だから言ってるでしょ。それが逃げも隠れもしない。 Yeah, that guy is a problem. だけど今回は変身中のこと覚えてたんでしょ。そうなの、不思議。変身って何なんですか。あんただって変身してたじゃないのよ。はぁ、はぁ、
リエちゃんは覚えてないのね。とにかく知りたいのは、これがどういうことなのかってことなんだが。私も知りたい。でも、どうするの？それはもちろん。ちょっと松崎くん、ちょっと待って。We have hooray. またで、早速だけど教えてくれないか。穴のこととか、お化けのこととか、二人が変身することとかさ、そういったこと。いや、教えない。あのね。教えてもらえるの？あなたが言うなら教えてあげる。それじゃ教えてくれる？それじゃ教えてあげる。何？どうしたの？ほおずりしてくれないの？それでは説明します。ご静粛に。 Hey. ご存知の方もおられるかもしれませんが、この宇宙にはたくさんの世界が存在しています。飛び跳ね虫の世界、スライムの世界、トンビナイギョの世界、アベクブルブク2の世界、金属の世界、The Battle World? The Sponge World? それぞれの世界はほとんど隣り合う部分もありません。しかし、一箇所だけ全ての世界が重なり合っている部分があります。つまり、それがこの世界なわけです。この世界って、ここ？この地球ってこと？質問に答えていい？いいいい、それじゃあ、ほおずりして。はいはいはい。I'm from the Sponge World. Yeah. It's me, SpongeBob SquarePants. そうです、地球も含めたこの世界です。さて、他の様々な世界が唯一重なり合っているのがこの世界なわけですが、実はこの世界と他の世界たちの間では一つの境目の世界があります。そこが私たちの世界です。何百年かに一度From weird pink blob. の間に穴が開いてしまうことがあります。そうすると向こうの住人がこちらにこぼれ落ちてきてしまうのです。 The bouncy bounce world. 私たちは境目の世界で穴を見張っているのです。穴を見つけ、大きくなる前に穴を縫い合わせるのが私たちの仕事なわけですね。ちょっと待って、 OK、 そこまでは分かったわ。じゃあ、あんたたちって何者なのよ。なんでここにいるの？教えてあげていい？私のこと愛してる？にゃあ、何度も何度も言うようだけど、私そういう趣味はないのよ。ここはどこ？私は誰？脳みそがカマンベールチーズになってしまう。この人はドドドドドド。私はドドドドドド。ブルルにブルブル。ブルドドドドにブルドドド。ブルルルルにブルルブル。ブルルルにブル。ブルドドドドにブル。こちらの言葉にすると、私のお馬さんと愛しの子供。My lovely horse and beloved fawn. Okay. この人は一角獣で、私は二角獣です。二角獣？私は穴を探し出すのが役目で、この人は穴を縫い合わせるのが仕事です。We're unicorn and bicorn. Got it. ある日、森を散策していたこの人は、新しくできたばかりの穴を見つけました。ところが、不運なことに石につまずいて穴の中に落ちてしまったのです。
それを見た私は慌てて後を追いました。そしてこの人が落ちてきたこちらの世界の出口にたまたまこの女の人がいて、そして私が落ちてきた時にはたまたまこちらの女の人がいたわけですね。簡単に言うと重なってしまったということです。それじゃあ私が変身するっていうのは、穴に近づいたために重なっているブルルルルルの力が強くなりブルルルルが現れたのです。そうか、最近見るあの夢、それであんな夢見るのね。でも私とあなたじゃなんだか変身の仕方が違うわ。触っただけであなたの方は入れ替わっちゃうんでしょ。それは重なった時ブルルルルルはぴったり重なってしまったのです。私の方は微妙にずれてしまいました。そのためブルルルルルは本当に穴の近くに行った時でないと出てくれませんが、私はあなたに触っただけで出てくれるんです。でもこちらの世界でもまたあなたと一緒になれて私嬉しい。あなたたちって、あ、私たちなのかな。どういう関係なの。もちろん恋人関係よ。覚えてないの。Very hazing。恋人同士以外には、まあ、見えないわね。でも向こうの世界では女同士でも恋人になるの。あら、あなたの中のブルルルルルは男よ。どうしたの。いい、ちょっと、おもむろに納得のいく説明だったわね。けどさ、それって一生重なったままなの。それは答えてもいい。もちろん。Bicorn is not actually gay. But at the bright side, they don't care with the outside appearance. Wait, Yumi. At least, I asked this girl the conditions. Kiss. Bahia. I'm going to go. I mean, this is a shoujo artist, so. Shou, Uma Musume no mama de ii no? Dakedo. Pozuri mo kissu mo taisha nai wa yo. That's right, trans bicorn. Dattara Sakurako-chan, atashi ni kissu dekiru? Ara dame yo. Zannen dakedo dekinai wa. Nande? Datte atashi, sonna shimi nai mono. このまま重なったまま変身少女を続けるわけにもいかないもん。でも。Yeah, it is true. Horse girls are in. 本当？本当本当。Although she's the mythical type, she's unicorn. 一体どこで道を間違えたのかしら。で、いつまで重なったままなのかと言いますと。私たちは本来この世界の住人ではありません。にもかかわらずここにいられるのは、未だにこの世界と私たちの世界とがつながっているからです。つまり穴が開いているということですね。ですからその穴を塞ぎ、つながりがなくなれば自動的に私たちは自分の世界に戻れるわけです。つまり穴を塞いじゃえばいいということだ。We gotta seal all the holes. まだ穴が残ってるっていうことね。一体あといくつぐらいあるっていうの？それはですね。だあ、待った待った。桜子ちゃん、不用意に質問なんかしないでちょうだい。で、穴はいくつぐらい残ってるの？5つか6つよ。場所は体育館の中に3つ、プールに1つ、音楽室に1つ。They're all in the school. それはもちろん、
境目の世界で穴を塞ぐ人がいないからです。なんで？ここにいるからです。あ、そっか。Did you forget already? 変なことになっちゃったわ。私の中に別の人がいるの？人じゃなくてユニコーンだけど、なんだか不思議。現実にそんなことがあるなんて思いもよらなかったわ。まあ、みたい。キスしてず。さっき約束した。うん、確かに約束してた。してたな。Everyone's just like, yep, you did promise. もうやけよ。おい、写真の現像してきたぞ。聞く。どう？これは。ここまで乱れているとは思わなかった。やっぱり次の記事はこれにしよう。その時、当新聞の取材記者が目撃したのは、熱い口づけを交わす2人の女子生徒であった。違う違う、うん、プリントもうできたんだ。早いな。どれどれ。なーによこれ、ろくなのないじゃない。下手くそね。俺、カメラとかビデオとか複雑な機械苦手なんだよ。何が複雑なのよ。ほら、That one's not bad. 比較的まともね。なんだこりゃ。なんだこれ。たくもう、使えそうな写真がないではないか。角が写ってる写真が一枚もない。この足とか手とかが本当に私なの？今時子供でももっと上手に写すわよね。新一、お前責任持ってこの先何とかしろよな。もし来年新聞部が潰れたりしたら、誰でもないお前の責任だからな。委員長の責任は？あるわけないでしょ。俺は何もしてないんだから。何にもしてないから問題があるんじゃないかしら。それで私何をすればいいんですか？あ、そっか、覚えてないんだっけ。え、何の話だ。いいんですよ、部長は。どんなわけかはよくわからないが、まあ、そんなわけで、ユミミたちの穴ふさぎな毎日が。 There might be a problem. There's a fish flying up into the sky. 体育館、体育館。早く穴を塞いで普通の女の子に復帰する。あー、なんだこりゃ。 What are those cat feet dimension? これ以上の特ダネはそうそうないと思うんだが、いかんせん写真がうまく写せない。Rape dimension? Okay. 考えてみたら、なんで私が付き合わなきゃならないのかしら。What is this? The cotton candy dimension? 次の花は。We're really speed run. Look how nonplussed she looks! It's like... ruining all the fun.死ぬかと思った。変身中は泳げるっていうのも変よね。運動神経は同じでしょうに。運動神経が同じで、10メートルもジャンプできるわけないだろう。そこんところが理解できない。非常識だわ。ユニコーンって泳げるのかな。ねえねえ、ずいぶん穴を塞いだような気がするけど、まだ残ってんの？さあ、私が知るわけないでしょ。そうなんだ。ちょっと不思議なんだよな。穴が開くのは何百年かに一度だって言ってただろ。なんだってこうボコボコ穴が開いてるんだ。
あら、そうだっけ？そういえば、そう言ってたような。なんでだろう？だから、私が知るわけないってのよ。ガラガラ。最近、慣れてきたんじゃない？で、穴のことなんだけど。そうなの、穴のことなんだけど。誰かが穴を開けてるのね。誰かって、誰？穴開けネズミかしら。穴開けネズミ？放っておくと、どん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 穴を開けてしまうの。自分の世界にいるときはおとなしくしてるんだけど、表に出るとどんどん穴を開け始めるのよ。それじゃあ、たまたま何百年かに一度の穴がそいつらの世界に開いたせいで、その穴開けネズミというのが出てきちゃって穴を開けまくってるってわけなのか？うん、そうなの。穴が開いたの。きっと、私たちが落ちてきた穴はその穴なんだわ。じゃあ、その連中の穴を塞がないと、次から次に穴が開いていくわけじゃないのよ。そうなるわよね。うん。というと、まあ、奥さん、またお出かけ？大変ね、毎日毎日。あらま、穴ふさぎ？不思議なお仕事。お前な、そういう趣味は結婚する前に何とかしておけよ。いえ、別に趣味というわけでは。いや、まだ続けてたんですかね。ええ、最近穴を塞ぐのも追いつかなくてね。おばあちゃん、また角が出てる。あ、このまま一生穴塞ぎ。 I like that the implication is that even later in her life she's still with the other girl。 わかんない妄想してんのよ。あじゃ、とにかく次だ次。どれかがその穴開けネズミの穴なんだ。あ、松崎くん、パスケース落としたよ。あ、あ、すまん。見たか。見た。What is it now? It must suck that the dimensional mice have released andJust keep eating holes. Look at that picture. Take a bath. Oh, well, we gotta eat dinner first. No, that's not her dad.Well, actually, that could have been, but now, it's this guy.私、今まで自分が平凡な女の子でないなんてこと考えたこともなかったわ。顔もスタイルも運動神経も成績も住人並みで凡庸だし、性格も優柔不断でおっちょこちょいだし、空想癖はあるし、忘れっぽいし、ベッドからは落ちるし、お風呂では溺れるし、Nearly drowned in the bath, and I got chased. I don't think. ちょっと平凡より下かもしれないけど。たまたまできた特技が変身だもんな。自分で好きに変身できるわけでもないんだから、ちょっと情けないな。I don't know. It's still pretty cool. You get red lipstick and a horn.Red hair. でもって松崎くんは、Well, I guess you already have red hair, don't you? 写真をパスケースに入れてるわけだ、これが。はあ、なんか情けないな。
あ、なんか落ち込んでいく。ずーん。あ？何かしら。ザクザク。ありゃ、これは雪？あ、なんだこりゃ。おい、あれ見ろよ。なんだありゃ。Oh, they are kind of cute. Oh, hi, Sakura-chan. Matsuzaki. Ah, oh, hi, Yoshida. Oh, hi, Yoshida. Nai, kora. Da, sugoi yuki da na. Hey, yuki ga nani yo? Iku wa yo. School's going on, it's not a snow day. Yosh, Kaikin wa mamotta wa. Usso mitai. Ikkai wa zenbu yuki de umatchatteru wa. Suzushii というか寒い気がする。上にいるのは一体何なの？何なのって私らに分かるわけないでしょ。やっぱり穴から出てきたんだよ。だけどあれだけ大きいと穴もものすごく大きいんじゃない？どこにあるの？そんな穴。さあ、これってまたわけのわからないもんばっかり。へえ。とにかく中等部へ行きましょう。リエがいないことには話にもならないわ。そうだな。You know, it's the snow. あの子なら来てるはずよ。カバンあるもの。森下さんなら体育館に行ったわよ。更衣室に昨日体育着を置きっぱなしにしちゃったって取りに行ったわ。体育館、体育館。ちょっと待った。入れ違いになるかもしれないぞ。あ、そっか。じゃあ俺はこっちから行くから、二人はそっち。体育館でお茶を。わかったわ。行くわよ、ゆみみ。かわいい。なんなのよそれ。なんだろうと、とにかく。Whatever it is, it's cute. それはともかく。It's the snow fest. Everyone's having fun. 止まりきってる。足跡よ。新しいわね。崩れてきた雪の上についてるもの。
おまけに行きの足跡だけで帰りのがない。リエちゃん、新一ね、靴のサイズが大きい。っていうことは、とりあえず新一は体育館にいるってことね。見事な推理ね。初歩的な問題だよ、ワトソン君。桜子ちゃん、チルチルミチルみたい。でもどうしよう、ここ通るの怖いわ。どこか別のところから行けない？別のところって言ってもね。そうだ、2階から雪の上を歩いていきましょう。あ、なるほど。これなら行けそうね。歩きづらいわね。スキーでもあれば楽なんだけど。桜子ちゃん、スキーできるの？こう見えても田舎はゴールレンゲよ。変な田舎。びっくりした、びっくりした。生き埋めになるかと思った。だけど、これじゃ最初から渡り廊下を通ってた方が良かったみたい。それは言える。あー、もう制服ぐちゃぐちゃよ。松崎くん、いるかな？なになに、どうしたの？なんだこれは。なんなのこれ。あそこにいるの、これの仲間よ、桜子ちゃん。何やらかしてんのよ一体。私、こういうわけのわからない非常識な展開って I absolutely despise this plot. Like, finally, he's been given the proper treatment. Are the mouse, the niece.
You bagworm. だけど、ゆみみちゃんが変身してパパパパパーって活躍してくれたら記事ができて新聞売れで新入部員がいっぱい入ってうわうわ。ほらほら部長。ごめんなさい。こいつさえ切れればな。Make a bunch of noise, translating your sheer will, sing a song. Well, I don't think making a bunch of noise will do anything, right? Transforming. I don't know if. Yeah, we gotta sing. So, that's it. I'm gonna sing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 .A girl's song will save humanity. Yep. Just like Lin-Min-Mei. What would a bunch of mice try to summon? Is my question. Giant totem pole thing?
Get all the cats, or I guess mice. Yeah, you might want to destroy the dimensional ripping machine.見つからないはずだ。どうすんのよ、ユミミ。そんなこんなで1ヶ月。Wait, 1 month later?風を直してこの騒ぎなんとかしなさい。はい。まったく風邪ひいてると変身しないって何なのよ。私が聞きたい。あっ本当に桜子ちゃんじゃないけど何なのかしら。鼻はまた増えちゃうし。困った。That was heavy. そんなわけで、ユミミが普通の女の子に戻るのはもう少し後のことになるのでありました。ま、仕方ないですよね、これじゃ。仕方なくない、仕方なくない。Well, we got an ending. There are multiple endings, so...In that one, we Yeah, it was really cute. I enjoyed it.She did all the students.Takamoto. Yeah,
I mean, that's how a lot of these games are. It's like, hey, do you want what is basically a short anime OVA? Which is why I will always say heck yes to those being translated. Because they are like hidden anime that, you know, we as English speakers have no access to. There's still a ton of anime FMV games that are just untranslated. But maybe one day we'll get more. Oh, she's Nene from Bubble Cup Crisis. していきますので、皆さん期待しててね。じゃ、またねー。 That an ad for the company? How weird. Well, we did a full playthrough of that.